どうも、男中村です。猫じゃらしは泡の祖先で食べられるんですよ。だから今まで猫じゃらしを食べる動画とか出してきたんですけどね、まあこれとかまたこんなんもありますよ。今回はまた新たに猫じゃらしの美味しい食べ方を発見しました。ではまずは猫じゃらしを収穫してくるところからご覧ください。まずは猫じゃらしを収穫しようと思ったんですけど、先日京都御苑にものすごい猫じゃらしが群生しているところがあったんですよ。こんな感じで麦畑みたいなイメージで猫じゃらしが群生してたんですよ。それでそこに収穫に行ったら見事に刈り取られてました。野草ですからね、雑草刈りの憂き目にあってしまうこともあるんですね。でもその後10月22日に時代祭りがあったんですけどね、時代祭りって言ったらお馬さんが結構全国から時代祭りのために京都に集まってくるんですよ。それで時代祭りの馬たちの餌になってました。まあある意味有効活用されましたね。まあそんなわけで第二収穫ポイント、これは京都の鴨川にやってきました。ここは麦畑のようではありませんけど、無事に刈り取られずに残ってます。これを刈り取っていきます。これだけ収穫しました。これを1週間ぐらい置いて乾燥させます。1週間経ちました。穂から種を取り出します。割り箸で挟んで至極とこのようにうまく脱穀できますよ。できました。ちょっと毛みたいな部分が混じってるんで気になるんでこれを取り除きます。これでいいかな。フライパンを温めて猫じゃらしを入れます。こうするとポップコーンみたいに弾けてパフになるはずなんですよ。パンパン弾けてきたんで飛び散らないように蓋を閉めます。焦げないようにフライパンを振ります。すっごいパチパチはぜてますね。はぜが終わりました。もう蓋を取っても大丈夫です。焦げてきたんで火を止めました。バットに広げて冷まします。綺麗なパフにはなってませんね。いりごまみたいな感じです。ちょっと味見してみます。うん、これなら大丈夫だ。いりごまに似た香ばしい粒なんですよ。これなら普通に食べれますよ。ただ単独で食べるには、まあ、いりごまだって単独で食べるにはちょっとしんどいじゃないですか。ごまは美味しいんだけど単独で食べるにはしんどい。だから他のものと混ぜて食べようと思います。そこで思いついたのがグラノーラですよ。猫じゃらしのグラノーラにして食べたいと思います。グラノーラといえばまずはオーツ麦ですね。オーツ麦をフライパンに入れてバターも入れていります。だいぶこんがりしてきました。これでいいかな。バットに入れて冷まします。ミックスナッツも少し混ぜようと思います。ナッツを細かく刻みます。ナッツが混ざった方が美味しいですからね。ボウルに入れます。バナナチップスも少し入れます。手で割ってから包丁で切ります。これで甘みをつけます。ボウルに入れます。オーツ麦、猫じゃらしを入れます。混ぜます。これで猫じゃらしグラノーラが完成しました。では猫じゃらしグラノーラをいただきます。うん、はっきり言います、うまいです。全然違和感ないですよ。他のもんも混ぜてますからね。猫じゃらしの割合は1割か2割ぐらいですよ。猫じゃらしも、もみ殻がついてますからね。もみ殻の食物繊維が口の中に残るんですけど、オーツ麦だってね食物繊維がいっぱいついてて
口の中にザラザラが残るんですよ。ナッツだってそうですね。口の中で溶けるわけじゃないですからね。口の中粒が残ってザラザラガリガリ残るじゃないですか。だから全然違和感ないです。ただ香ばしい穀物、ナッツ類を食べてるって感じです。甘みはバナナチップスだけだから甘みはすごい少ないですね。噛み締めると甘みを感じるみたいな感じですね。甘いのが好きな方はお砂糖とか蜂蜜とか混ぜたらいいと思いますよ。これはもう期待以上の美味しさです。ではグラノーラといえばヨーグルトと一緒に食べるって方法があるじゃないですか。ヨーグルトと一緒にも食べてみようと思います。器にヨーグルトを入れて猫じゃらしグラノーラをかけます。猫じゃらしグラノーラヨーグルトの完成です。ではヨーグルトとともにいただきます。うん、美味しいです。さっきも言ったように甘みは少ないですよ。お砂糖とか蜂蜜とかかけたらいいと思います。甘みが好きな人はバッチリ美味しいですね。グラノーラはお好みによっていろんな配合がありますからね。ドライフルーツ入れたりとかいろいろありますんで、それはまあお好みの配合にしていただいたらいいと思います。猫じゃらしを美味しく食べるのにこのグラノーラっていう方法は最高だと思います。今のところね。これはぜひ試していただきたいと思います。というわけで今回の動画が面白いとかためになったって思ってくださった方はいいねとチャンネル登録をお願いします。このチャンネルではこんな感じでちょっと変わった料理の方法とかをアップしてます。他にもブログ、X、Instagram もやってます。ブログの方はもう10年以上やってましてものすごい情報量ですよ。今回動画でやった内容もブログ版っていうのが出るんですよ。ブログはもう猫じゃらしの食べ方について過去記事がありまして、その過去記事に今回の内容を付け足すみたいな感じで、その記事を読んだら猫じゃらしの食べ方が全てわかるようになってますよ。ブログは後から付け足していくことができるんですよ。 YouTube の場合は1個動画を上げたら後から付け足すことできないですから、複数の動画見てもらわないといけないんですけどね。まあそういう違いがありまして、ブログの方はどんどん情報が蓄積されていきます。あと過去に投稿した動画もブログの方行ったら見れますんで、興味のある方は男中村で検索してみてくださいね。はい、今回は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。